読書は楽しいか？面白いよ。7回も読んだ割には。ただね、これ上巻なんだよね。下巻を読ませてくれたら最高なんだが。いいだろう、読ませてやる。え、本当に？話がわかるね、ボス。ただしそいつは上中下の三巻構成だがな。くしゃー！ひでえ拷問考えやがる！
お前らありがとうな。